さん、視線お願いします。はい。ありがとうございます。どうもお願いします。はい。ありがとうございます。Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. My name is Khaldun Azhari, and I'm the president of this club, and I have the honor to host today our main speaker, Mr. Junichiro Koizumi. He's a former prime minister and advisor for the Genjirin, which is an association for federation for of promoting zero nuclear power and renewable energy. And to my very right is Mr. Tsuyoshi Yoshiwara. He's president of this federation, and also he is a former banker. And to the far right is Mr. Hiroyuki Kawai. He is secretary general of Genjirin. Genjirin is a play on words with so-called Denjirin. Denjirin is a federation of the power plants that is also responsible for producing nuclear energy. And Genjirin is opposing Denjirin. So we have today some power play. And when they told me at the anteroom that Denjirin is opposed to Genjirin, I thought they mean danger. But they still think it's very dangerous. And of course, I don't need to introduce our main guest, Mr. Koizumi. He's very well known, and he's very popular among us, the media, because he gives very good statements. And actually, the plan today was that he speaks for 30 minutes, but when he heard that, he said, no, he wants to speak for less time, giving us more chance to ask questions. That's very appreciative. And ladies and gentlemen, that today will be mostly about nuclear energy and the plan by this organization to reduce this power plant in Japan to zero. In the near future or the far future, nobody knows. Maybe today we will get some insights about that. Without further ado, please, ladies and gentlemen, welcome our guest speaker today, Mr. Koizumi, and the other guests. Thank you very much. Koizumi Junichiro desu. Honjitsu wa omaneki itadaki mashite arigatou gozaimasu.今会長のカルドン・アズハリさんからお話しされたように30分ぐらい講演しろって言うんですけども、もうすぐ質問を受けた方がいいと思ってね、質問の中で長く話す場合もありますから、限られた時間ですので、すぐ質問に入った方がいいと思います。まあ、今日私ね、入ってねびっくりしたんだけどね、世の中には似た人がいるなと思って、まあ、私もたまにね、小泉さんに間違えられるような人がいるんですよ。あそこにいたろって、もう全然行ったことないところに一度言われたこと、びっくりしましたよ。なんだっけ、カジノある議会の議員からね、都議会議員からね、小泉さんカジノでね、すっげえ金かけてたなと言われたの。韓国のカジノだったんですよ。んだね、ある時、それはラスベガスのカジノ問題が話題になった時ですよ。小泉さんね、小泉さんもカジノ好きで、すげえチップが返したって言って、嘘だったの、信じないの。ところが私はその時までに韓国行ったことないの。パスポート調べてくれと。であそこ行ってたらね、信じなかったね。で行ったことない時に韓国のカジノでやっていたっていうから、これ嘘分かった。
今日はそういうよりももっといい話なんです。飯沼さんいるでしょう、この外国特派員協会の幹事。私の県立、神奈川県立横須賀高校のね、同じクラス、同級生なの。世の中にはね、まっすぐな人がいるなと思ってね、その飯沼さん、私の同級生の飯沼さんに、あなたそっくりだなって言ったら、私飯沼ですって。びっくりしたね。だから高校時代15、6だからもう60年前だな。飯沼さんまで変わってないんだよな、同い年なのに。みんな神奈川県立横須賀高校飯沼さん有名だった。なんでかと、あの頃はね、あの1年でテストをやるとね、成績全部張り出されるんだよ。1番からダーッと400人いた。1学年400人ぐらいいたんだから、学生が。その時飯沼さんは常にベスト10に入ってから分かるんだよ、あ、また飯沼トップクラス。そういうね、私はもうね、もう真ん中ぐらいで張り出しても飯沼さんにはるか及ばない頃だよ。そういう話をして、そういう気持ちだったら楽に今日は受けることができるなと。気心知れた人がいるとね、非常に楽ですよ。よろしくお願いします。 Thank you very much, Koizumi Prime Minister. We would like to open the floor to questions and answer. Please raise your hand and proceed to the front mic. Please ask one question and in English, please. Thank you. If you could, thank you. どうやってやるんだっけ。In English. In English. Okay, it's okay, no problem. Mr. Koizumi, 16 年ぶりですね。I interview you on your, on your birthday, 2002, January 8th. Your name, please. Oh, sorry. My name is Richard Tusilo from Indonesia.I'm sorry. So only one question, very, very simple questions. And correct me if I'm wrong. During your prime minister, are you also promoting the Genpatsu Zero? And now, why are you promoting the Genpatsu Zero on this time? Thank you. 総理の時、原発必要だと言ってたのに、なぜやめたらゼロにするのか、よく聞かれる質問ですよ。簡単に言いますよ。2009年に私は政界から引退しました。そして時間があったから、いろいろ面白い本読んだり、音楽聴いたり、のんびりしてたんですけども、2011年の3月11日に、あの東北の地震、津波、福島原発のメルトダウン、あれ以来、テレビの報道をよく見てたんですけども、連日報道されたのは、悲惨な状況、そして日本の原発は大丈夫だと、スリーマイルチェルノブイリの事故があったにもかかわらず。日本は違う、絶対安全だ、もう十分な多重防護体制、そういう議論を信じていた。ところがあの悲惨な状況を連日見てね、安全だと言ったのにそうじゃないかと疑問を持ち出した。そこで原発関係の本を読むようになった。日本に導入された経緯から、なぜ安全なのかって言ってる人々の主張、それを読むうちに、今まで原発必要論者、推進論者の言っていた三大大義名分、何て言ったか、日本の原発は絶対安全、コストは他の電源に比べて一番安い、もう一つ、三つ目、CO2 を出さない永遠のクリーンエネルギー、これが自分で勉強するうちに、本を読むうちに、全部嘘だと分かったから、全部嘘なんですよ。絶対安全でもない、コスト
今原発一番かかる、いかなる電源に変えても一番金のかかる産業になっちゃった。 CO2 出さない、それ原子炉を中でウランを燃料を漏らして電気を供給するとだけですよ。原発1基作るのに当時約5000億かかると、今1兆円以上かかると言いますよね。それ以外鉄はたくさん使う、セメントはたくさん使う、塩とかたくさん出してるんですよ。コスト安いのはあの原子炉の中でウラン燃やして電気供給するとこだけ。そういうね、嘘がはっきり分かったから騙された私が悪いんだけども、論語に過ちを改めざる、これを過ちという、そういう論語は昔から教わってるんですよ。犬間さんほど秀才じゃないけどね、そのぐらいのことは覚えてる。それでやっぱり反省を込めて、これはこの嘘は信じちゃいけないぞという気持ちがあるから、今国民のエネルギーをもらってね、自然のエネルギーを活用して日本は立派にやっていけるという確信を持ったから原発ゼロに転換したんです。 Next question please. Yes, please.シンガポールにプレスホーディー日本特派員のフーと申します。小泉首相、元首相が首相になった時には一番私たちが感激したのは政治決断なんですけれども、今2つ聞きたいんですけれども、もし首相にまた戻ったら、この原発なしゼロのことは政治決断で可能か、またもう一つは最近北朝鮮はもうアメリカとかもう会うことになるかもしれませんが、安倍首相は会う可能性はどのぐらいありますか、政治決断で可能でしょうか。まず2つ目の質問は、安倍総理が北朝鮮のトップと会うかということですか。これは日本の安倍氏を会う気持ちがありますよ。しかし先方の北朝鮮のね、常務委員長が会う気持ちがあれば会います。相手次第ですよ、私はそう思う。これは最初の質問だけども、私はこれから政界に復帰することはありえない。だから私が元総理がまた総理に陥落したかってことありえない質問だけども、これは私じゃなくても自民党の総裁が総理になった場合、総理がその時の総理が原発ゼロやろうと言えば自民党ガラッと変わります。ほとんどの議員が賛成に回っちゃう。賛成というのはだから与野党一緒にね、協力できる原発ゼロ政策を推進しますよ。だからもしこれから数年後に新しい総理が、自民党支持を得た総理が原発ゼロ進めます、有識者専門家集めてどういう対策がいいかということをはっきりと打ち出せばね、これは日本はかなり速い速度で原発ゼロで自然エネルギー電源によって経済発展できる体制を作ることができると思います。しかし今の安倍政権は無理だね、もうここまで踏み込んじゃったから。安倍政権がやろうとも思わないだろうから、それは無理だけども、近い将来私は国民の支持によって自民党も変わってくると思うから、原発ゼロは必ず実現すると思ってます。 Thank you. Next question、Let me ask by、Mr. Koizumi. Yesterday there was a big developmentin North Korea and between North Korea and South Korea. What is your feeling about that? Do you think the diplomatic solution now it's taking
the priority in dealing with the nuclear file of North Korea, and you led a very important delegation to North Korea, and that was really very big step. Do you think Japan should do such a step now under the Prime Minister Shinzo Abe? Thank you.同じことを安倍総理がするかっていうと、まあ、今の状況も違いますけども、私が思うに安倍総理はいつも北のトップが会う気持ちがあるなら会って率直に話したいと思ってると思いますよ。で、今回北朝鮮の金正恩委員長が韓国の大統領と会談すると、しかも自らの安全、自らの北朝鮮の体制安全が図られるんだったら核実験もしない、こういう柔軟な姿勢を打ち出したということは、これやっぱりトランプ大統領何をするか分からない危機感を感じたんでしょうね。金正恩もまだ若い、将来長い、戦争を始めるのは得策じゃないと思ったんじゃないかなと、そういう方向に進んでいくことを期待していますね。米朝直接対話、核兵器を持たない方がはるかに北朝鮮は発展するぞという説得を北朝鮮側が受け入れてくれることを期待しています。Yes. Corey Baird with the Japan Times. If the current Japanese political parties are unable to create a better environmental policy, do you think it would be better to just start a completely new party based around just green issues? And perhaps there has been efforts to start such a party in Japan, but really it hasn't gotten off the ground. So would you recommend or try to maybe be a part of starting a new political coalition that is centered pretty much just around sustainable energy and no nuke power? Thank you. まあ、私が当選したのが1972年の衆議院選挙、これ初めて当選したんですが、その間いくつもの新党ができましたけども、もうその新党の名前を忘れたぐらい消えてなくなっちゃいました。こういうことを考えるとね、新党を作るよりも自民党を変える方が早いと思いますね。自民党はなんで長年政権担当していたか、自民党は本来さまざまな意見の集合体ですから、いろんな国民の意見を持っている議員が集まっている。やっぱりね、ここまで政権を担当していたということは他の政党よりも多数の国民の支持を得たからだと思ってるんです。だから議員が当選する、国民の多数の意見を尊重する政党なんです。しかし残念ながら原発の問題については多数の意見を尊重してない。このまま今のままで原発政策を進めていれば、自民党は今後将来選挙で過半数取れると思わない。それにいつ気づくかですよ、自民党が。だから自民党よりも新党を作れという意見、よく私も言われるんですけども、それよりも自民党を変える方が早い、そう思ってるから、私はさまざまな新党ができましたけれども、自民党で変人と言われながらも変わらなかった。自民党を変えることに成功した。だから自民党議員にも新党を作るよりも自民党を変えることに
専念した方がいいと思ってます。 Thank you. Yes, please. Kiyoshi Takenaka from Reuters. My question is about Fukushima nuclear plant and more specifically about the ice wall erected around the damaged nuclear reactors. Some people say it's playing a certain role, it's good. Other people say it's not a money well spent, 35 billion yen. I was wondering what you think about that ice wall project. And one quick question on another issue, another front, about North Korea. Should we be worried Japan might be left out of the negotiation process because Japan is pushing for a pressure, maximum pressure, while other countries seem to be moving toward a dialogue and talks? Thank you. ありがとうございます。最初の凍土壁の問題ですけどね、これはかなり多額の費用をかけてやってるわけですけどね、予定通り進んでないですね。約1500メートルの距離を30メートル地下掘って、そこに氷の冷凍された缶を埋め込むっていうんでしょう。そして地下水がこう放射能に汚染されないように、海に流れないように壁を作るという最新の技術を寄せ集めてやるって言うんだけど、予定通り進んでない。今でも 90% 以上完成したって言うんだけども、まあ完成じゃないね、将来これは有効に作用すると言うんだけども、それ日本はね、台風も多いし大雨も多いんです。今でもなかなか地下水が入ってくるのを防げない。これ東電措置はできない。国の費用はかかってる。どこまでかかるか分かんない。しかもね、何十年何百年地下水を制御できるかっていうと疑問に感じますね。そこまで金かけてもやらなきゃできないのか。汚染水どなたかコントロールされてるって何年か前に言ったら全然コントロールされてない。だこういう状況、いかにあれ見ても原発はいかに多額の費用がかかるか分かりますよ。そんなのコストに入ってないんだから。よく今もねこういう状況分かっていながら抜け抜けとねコスト安いなんか言えると思って呆れてますよ。あと北朝鮮のね、これは日本は圧力だけじゃなくて実際は話し合いしたいと思う。話し合いする前提で圧力かけないと無理だと思ってるんですよ。そう、私はそういうふうに考えてる。現にアメリカはじめ日本のはじめ世界が圧力、経済制裁の圧力をかけたから今あの北野議員、常務委員長は話し合いに乗ってきた。ことによると我々やられるぞと、トランプ大統領何するか分からんぞと、戦争も辞さないんじゃないかと恐怖感を覚えたから話し合いに乗ってきたんだと。だからそれ乗ってくれば安倍総理もその話し合いに乗りますよ。圧力なかったらこういう対応に北は出てこなかったと思います。圧力が成功したということです。私はそういうふうに見てます。Next question, please. Yes, please. Yeah. 中国メディア財新の増友と申します。
2つほどちょっと聞かせていただきたいんですが、まず1つ目、今経産省を中心に、エネルギー基本計画、新しい計画が議論されていると思うんですが、それでその1つの焦点が原発の新設を、容認するかどうかだと思うんですが、この点についてどういうふうな危機感を持っていらっしゃるかどうか、多分これ通るとなると、一つはその安倍さんの地元の山口県の上関っていうその瀬戸内海に面したその地区に一つできる可能性が強くなるんじゃないかなと思ってます。でもう一つお伺いしたいのが、その保守派を中心にまだ根強くその原発賛成の声があると思うんですが、小泉さんとしてはその裏にどういうふうなものがあると考えていらっしゃいますか。例えばその原子力の能力をこうテクノロジーを維持することで、将来もしかしたらそういう核開発とか武装とかそういう話をもしかしたら考えているのかなっていう気もするんですが、はい、考えをお聞かせください。お願いします。まず最初の質問の経団連の方の原発進めていきたいという要望、これはね、経産省をはじめ経団連もなんとか原発を維持したいという考えのようですけどもね、私は確かに今まで一生懸命原発推進してきた勢力にしてみれば、多額のお金を投資してますね。そして原発動かしていれば利益が曲がってくる、鉄もたくさん使ってくれる、コンクリートもたくさん使ってくれる、さまざまな企業が潤う、そういう気持ちからなんとか原発再稼働、あるいは原発新設増設考えてるんだと思いますが、結論から言うとね、これは無理ですよ。この4月にまたエネルギー計画を出そうと経産省はしてますけどね、なんと新しいエネルギー、つい最近ですかね、出しましたよね。将来原発の電力ベース労働電源、基幹電源としてね、将来もベストミックス、エネルギーベストミックス 20% から 22% 維持する、そういう計画ですよね。これはよく考えてみてくださいよ。ちょっと話が長くなりますけどね、私が数年前直ちに原発ゼロにするべき、それが新聞で報道された、元総理の小泉が原発ゼロ、その時推進論者の大企業の方の中にね、小泉さん直ちに原発なんか無理ですよって言ってきました。そんな講演やめた方がいいんじゃないですかと。しかしもうあちこちでそういう講演してましたから、もうやめるわけいかんと。短期間ならね、原発ゼロ、数週間か1ヶ月2ヶ月程度だったら原発ゼロ可能かもしれないと。しかし1年も2年も暑い夏寒い冬が来れば国民はエアコン必要でしょうと。会社だってね、工場だって停電だったら製品できませんよと、日本の経済発展できませんよと。そんな無責任なね総理をやった小泉さんはそんなこと言わないでくださいって言ってきましたよ。
しかし現実見てください、よく現実を。その当時自然エネルギーなんか 2% 程度じゃないですかって言ってましたよ。原発は 30% の電源を供給してるんですよと。しかしも 2% 程度の自然エネルギー、太陽、日が陰ったらダメ、風力、風が止んだらダメ、不安定でしょうがない、長期間原発するなんてやってきませんよと言ってましたよ。ところが今ちょうど7年間あの事故の後、2011年3月11日地震津波、そして福島メルトダウン、今でもそんな状況だ。ふるさと帰れないたくさんの人がいる。そういう時に2011年の3月の事故の後、2013年9月まで2年半、それまで54基原発あった。原発も40基程度動いてた。しかしこの2011年3月から事故後3月から2013年9月まで2年半、原発動いたの、稼働したのはたった2基じゃないですか。2013年9月から2015年9月丸2年、原発ゼロ。2015年9月から今日まで原発再稼働4基か5基でしょう。全電源の 2% 前後ですよ。自然エネルギーなんてかつて 2% 程度じゃなきゃ動いてないじゃないですか。無理ですよと、こんな不安定な電源言ってたにもかかわらず、この7年間原発動いてるのはゼロあるいは 2% 程度にもかかわらず、この7年間北海道から九州まで電力が足りなくて停電したところは一つもないんですよ。十分原発でやってきちゃったの。台風で電線が切れて一時期停電だってことあります。しかし電力が足りなくて原発ゼロで一つも電力が足りない地域はなかったの。現実日本は今7年間原発ゼロ宣言しなくても原発ゼロで十分やってるってことを証明しちゃってるんじゃないですか、事実が。なんでこのことをみんなマスコミの皆さん報道しなきゃわからん。ドイツは原発ゼロ宣言してます。日本はしてないんですよ。まだ必要だと言ってるんですよ。にもかかわらずあの事故から7年間原発ゼロで電力足りなかったことないの。だから推進論者、経産省はじめ、資源エネルギー省はじめ、嘘言うなと言ってんだ。誰も反論してこないね。絶対安全も嘘、コスト安いも嘘、永遠のクリーンエネルギー嘘。処分場までないんじゃないですか、核のゴミの。どの原発も将来何千年何万年も県政が減らない核の廃棄物を出していながら自分で処分場一つも見つけられない。日本の産廃業者はビルの解体とか冷蔵とか自動車とかさまざまな産業廃棄物出てるけども、そういう産廃会社を作りたいと思ったらば自分で処分場を見つけない限り都道府県知事は産廃の会社を作ることを認めませんよ。にもかかわらず原発はあんな産廃のゴミ以上に何千年何万年危険な毒性のある廃棄物を出しながら一つも見つけることができないにもかかわらず、なぜ政府は原発会社を認めるのか理解に苦しんでる。だからそういうことを考えると今の経団連のトップはじめね、原発使用論者、原発会社も安全第一じゃなかったんですよ。経営第一、収益第一だったんですよ。早く反省してもらいたいね。安全第一に転換してもらいたいよ。経営第一、収益第一じゃなくて、もっと国民全体のこと、日本経済全体の発展のこと、環境のこと考えてもらいたいですね。その裏には何があるのかっていうんですけどね、
私の理解に苦しんでんだよ。なんでこんなね嘘を信じてんのか。やればできること、すでにやればできちゃってることなぜ実現しないか。核物質なんか飛んでありませんよ。プルトニウム溜まってこれだって大問題でしょ。核物質論者もいるけども、もしやろうとして日本どこで実験するんですか。核の実験するとこ一つもないでしょ。よくこういう変な嘘を平気で世論するねと思った。まあ以上です。マリー、プリーズ。ちょっといいですか。今のちょっとちょっと、あ、はいはいはい、どうぞどうぞ、はい。Mary Corbett, Kressner Media. Thank you very much. I think you provided us a lot of information about your arguments, exposing the weaknesses of the skeptics who say it is impossible to go to zero nuclear energy. But without the cooperation of the media so far domestically, do you see any changes in the last 7 years in the stance of the media and...In the absence of media cooperation with the message you're trying to send out, who are you going to turn to? Will it be the public? And what exactly do you see in the blueprint as your viable proposal, for example, for renewable energy? これはね推進論者の皆さんは経産省も資源エネルギー庁も原子力科学者もみんな優秀な方ですよ。学校の成績も優秀だしね、人柄いい人多いですよ。この優秀な能力のある人がどうしてこの現実を直視しないで嘘を言い続けて原発推進しているか、これは本当に私分かんない。でこれをねもう原発やめろという我々が言ってること聞いててもバジ豆腐なんだね。まあ、バジ豆腐っていうのはなかなか英語どうやったら分かんない。こっちにですぐ聞いちゃう。聞いてるんだけど全然無視しちゃってる、軽視しちゃってるね。しかしね、あの原発事故直後民主党政権でしたけどね、有識者集めてあの福島の事故検証委員会作ってるんですよ。有識者集めて政府に作った、畑村さんが委員長でね、その結論が出た後感想伸びてんだね。その感想を一つ言いますけどね、畑村委員長曰く事故というのは起こりうるものと考えるのは起こる、起こりえないと思うものも事故は起こるって言ってるんですよ。絶対安全ないって言ってる。今みんな想定外でしょ。あんな大きなね津波が来ると思わなかった、あんな大きな地震が来ると思わなかった。自分たちは十分な安全対策をしていると、そう言ってまだ安全じゃないという議論を無視して必要な安全対策が言われたところをやんなかったからあの事故が起こったと。その後国会で黒川清先生、元科学技術会議の議長をやった黒川清先生が委員長になって全会一致で国会の中にあの福島事故調査委員会できた。その報告の結論を読んでみた。なんて書いてあるか。あの福島の東電の原発事故の根源的な原因は規制する立場と規制される立場が
になっていた。本来経産省が当時原子力の規制する担当保安委員って言った経産省の一部の組織だった。しかも天下りしている経産省の役には辞めれば核原発会社入っていく。そこでさまざまな規制が必要であったにもかかわらず、その原発会社の幹部の言い分を無理にしてうまく利益があるように原発側の会社側に丸め込まれたって書いたんだよ。逆転しちゃったと。規制する側と規制される立場が逆転しちゃった。推進が原発会社の考えの虜になってしまったって書いたんだよ。そういう反省から今経産省の一部の組織から第三者の原子力規制委員会ができた。そこでまだ問題があるね。事故後今原子力規制委員会の委員長変わったけど、変わる前の規制委員長の田中さんかな、九州電力の原発再稼働を申請した。そして新しい理事後の厳しい規制に合格です。しかしその合格したけども委員長曰く、私は安全とは申し上げないって言うんだよ、規制委員会の委員長が。そしたらすぐさま政府は新しい基準に合格した。九電の原発再稼働させる、世界で一番厳しい安全基準ですと日本の原発は言ってんだね。しかしね、あの事故調査委員会でも出てるけども、あの事故前日本は多重防護対策で日本の原発だって安全なんだと、チェノブイリ多重防護体制なかったと、日本は多重防護体制あるから放射能は漏れないって言ってたんだよ。ところがあの規制委員会の報告で日本は国際原子力機関 IAEA、 この IAEA ではね5段階の安全基準を作っていると、5層一番厳しい安全基準が 5番だ。ところが3段階まで作ってなかったって言ってんだよ。安全対策完全じゃなかった、おろそかにしてた、だから事故は起こった。ところが国会でできた事故調査委員会の提言がある、結論が出てる。日本のあの東電の福島のメルトダウン事故の原因、地震津波かという天災の原因かという人がいるけど、そうじゃない、あの事故は自然災害ではない天災ではない人災だと言ってる。これを経産省をはじめ推進論者は真摯に受け止めなきゃいかん。国会でよく大臣が真摯にする真摯にするって全然受け止めてない。もっと真剣に真面目に国会が全会一致出したあの提言をね胸に収めて早く原発ゼロに舵を切ってもらいたいね。私はそう思いますよ。Obayashi-san and Asahi-san after that. ありがとうございます。フリーランスの小林と申します。先ほどお話に出ました畑村陽太郎先生がですね、向こうの記者クラブだったと思うんですが、あの直後に会見されて、こういうことをおっしゃいました。これだけのシビアな事故を起こしておきながら一人の処罰者も出てないと、
これは世界の人が何と思うでしょうかとおっしゃったことは覚えてますけど、この点どういうふうにお考えになってますか。今もお話しましたけどね、事故は起こるんですよ。事故のない産業はないんですよ。よく飛行機の事故とね、自動車の事故と比べる人はいるけども、いかなる科学技術もそういう事故のリスクを負いながらも、そのリスクよりもその機械から受ける恩恵によって進歩してきたんだと。ある程度リスクを考えて、みんな技術者もね、新しい機械を発明してきたし、その恩恵を人類は受けてきたじゃないか。しかしね、原発はね、ひとたび事故が起こったらもう取り返しがつかない。飛行機の事故とか自動車の事故とはもう桁が違うんですよ、程度が。ふるさとなくなっちゃう、地域がなくなっちゃう。しかも何十万何百の万の人は避難しなきゃならない。どこに避難、避難しようがない、ひとたび事故起こったら。そういうことを考えるとね、絶対事故を起こしちゃいけない産業なんだよ。もう次事故起こってから考えればいいや、そんな時期じゃない。もう一日も早くね、ゼロにしてやっていかなきゃ。しかもゼロでやっていける証明を事実がしてるんだからね、早くそこを気を付いて、まさに真摯に事故調査委員会の提言を受け入れて原発ゼロの社会を作っていくべきだと思ってます。ちょっと、今の刑事手続き、なぜ刑事責任が追及されないかということについてお答えします。私はこの東電の責任ある役員3名に対して刑事告訴をいたしました。数千人、数万人の方の代理人として刑事告訴をして、検察は不起訴にしましたけど、検察審査会が起訴相当ということで、強制起訴になって、今、刑事公判が継続しております。ですから、今はですね、この福井市の事故について、福島原発事故について、刑事責任が追及されていないというのは、もう誤りです。今、刑事責任が追及中です。で、あと1年以内ぐらいには地裁の判決が出るのではないかというふうに思います。私たちは決して彼らの刑事責任を手をこまねいて放ってあるわけではありません。私は日本中のそういう脱原発の人たちの代理人としてそういう刑事告訴をいたしました。それからもう一つですね、先ほど原発ゼロに持っていく政治的基盤、法的基盤をどうするんだというご質問が一つ前の質問にありましたので、それでにお答えしますけど、私たちは1月になってですね、原子連このグループでですね、原発ゼロ自然エネルギー推進法という基本法の提案をいたしました。でそれはですね、各党、各野党が非常に関心を持って、特に、立憲民主、それから日本共産党、それから希望の党、それから社民党、そういう政党がですね、私たちの提案に対して非常に賛意を示して、今国会に提案をするというところまで行っています。原発、日本の原発を根本的に止めるには法律でもう原発を禁止するというのが一番いいんです。でそのための動きを私たちが火を今つけている最中です。で私たちの原発ゼロ自然エネルギー推進法の根幹はですね、とにかく原発は即時やめろと、10年後にやめるとかそういうものではなくて、とにかくもう一切動かすなということ、それから、脱原発するには電力会社もいろいろ抵抗するから、気の毒だから、ある程度軟着できるような、軟着陸できるような経済的措置、例えば原発施設の減価償却を即時にするのではなく30年にしろとかですね、ある程度の正当な保証はしてやれとか、そういうような現実的な提案をしております。
それから、もう一つ前の質問で、日本は核兵器の潜在的開発能力を持ちたいから原発やめないのではないかという趣旨のご質問がありました。で、それに対して小泉さんがいつも言っておられることを僕が代弁します。日本でどうやって核兵器作るんだと、核兵器を作るには最低6回核実験が必要だと、日本のどこで核実験するんだということを小泉さんはいつも言っておられますね。ということで、小泉さんのそういう、考えは、要するに核兵器潜在開発能力論者の論をそういう形で一周しておられます。ちょっと小泉さんの代弁ですかね。以上です。Thank you for your presentation. 朝日新聞の記者の関根と申します。小泉総理に伺います。電力業界と自民党の関係についてちょっと試験お考えを聞かせていただきたいんですが、多額の政治献金をしたりですね、あるいは選挙の時に電力の関係の方が支援したりということがあったかと思うんですけれども、そういったことでその原子力政策が、ある種歪められたというか進められてきたというような政治的な背景というのはあったんでしょうか。また小泉総理ご自身ではなくてもですね、そういったような具体的なお話をお見聞きしたようなことがあれば、差し支えのない範囲で教えていただければと思います。よろしくお願いします。それはね、各議員個人の意識の問題だと思うんですよね。選挙に出て候補者として当選したいためには多くの組織なり企業なり団体なりさまざまな分野の人から支持を得たいと思うのは候補者になれば当然です。俗に言われている自民党は、原発業界から献金をもらってる、だから原発反対できないんだろうと、野党の中にも電力労連労働組合から支援を受けてるからやっぱり原発ゼロとは言えないんだろうと。そして原発の立地地域自治体、原発が来てくれると交付金として多額の国から公民から税金によって交付金が与えられる、雇用が増える、人が増える、地域のさまざまな分野で経済的潤うと、人も大勢でそういう活況を呈している、これがなくなっちゃ困ると言うんですけどね、そういう今まで与えられた恩恵に代わるものを原発ゼロ宣言したら作っていくべきだと思いますよ。自然エネルギーほか、今までその原発やってきた恩恵に代わるような、なくても十分な対策するぞという案を出すことが必要でしょうね。しかしあとはね、どんな強力な支援団体いてもね、例えば10万票取らないと当選できないという場合、1万票握ってる団体ないと思いますね。どんな大きな団体でも。だからそんな団体支持してくれなくても俺は他の勢力から支持を得れば当選できると議員が思えばいいんですけどね、それは議員の資質によるからね、わずか1000票でもこの人動かせるなと思ったらそういうのは動いてくるんですよね。やっぱり確実に知ってる人からさまざまな陳情とか要請とかね言われると議員というのは弱いんですよね。目に見える票に弱い。しかし実際投票してくるのは目に見えないどの政党にも属していない層が、いわゆる無党派の層が圧倒的多数なんですよ。だから私はこの原発ゼロっていうのは将来実現すると思っているのは、常にどんな調査でも将来原発ゼロがいいと思っている人が関数超えている。これに目を転ずればね、もしこの原発ゼロがいいのか推進した方がいいのかっていう争点になった時は、候補者として
私は原発必要だって言って当選できる子がどれぐらいいるかね。これは少数派に転落すると思いますよ。いずれそういう時期が来るんじゃないか。国民の多数が自然エネルギーでやっていけんだったらね、その方がいいよと。環境にとっても人類にとっても技術にとっても自然をエネルギーに、自然を破壊しないで自然を生かしながら共存していく方がいいと、いずれ議員も気づく時があると思う。そのための国民と今展開してるんですよ。将来私は必ずそういう時代が来ると確信しているから、今でも原発での運動は続けております。こんにちは、台湾の駐日特派員の江と申しますが、今台湾は、福島原発事故以降はその教訓を受けて、台湾政府は2025年までに 原発ゼロという政策を打ち出しました。そしてもう、順調に進んで6基の中に、原発6基の中に今稼働しているのは3基しかありません。でも去年は夏の時にすごくエアコン、そういう電力の需要が高くなって停電問題が起きて、また空気の汚染問題が起きて、社会はもともと原発ゼロを支持した人たちはちょっと疑問を感じ始めて、一体どっちが正しいのか今も混乱してて、議論がすごく激しくなって、そしてその中でこの 2,3 日に第2原発その中の1基はもう申請しました。再稼働を申請したんですよ。この問題で最近もすごく話題になって、だから2025年の原発ゼロの目標は台湾は本当に達成できるか、あとはどうやってどういう努力をして達成できるかを教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。私はね、日本でもね、どうやったら原発ゼロできるのかと言われたって私一人できませんよ。だからトップが、総理が指揮者を集めて対策出せって言えばすぐ出せるんですよ。で、現実7年間台湾と違って原発の電力のみならず全ての電力がゼロでも北海道から九州まで停電ないんだから、電力が足りなくて停電になったことはこの7年間1日もないんだから、ゼロでやっていける証明しちゃってるんですよ。だから日本だったらできると。台湾だってね、福島の事故後を見てね、あ、原発ダメだと転換した。ベトナムだって原発必要だと思ったのがやっぱり原発ダメだと変えた。韓国もそうでしょ。肝心な日本があれだけの悲惨な事故を受けながら変えないって、これも分かんないね。だから私はその政府がね、各界から原発ゼロでどうやったら実現できるかっていう指揮者を集めていい案を出せばね、与野党が協力してこの原発ゼロの社会、国づくりが達成されると今でも確信してますよ。島田先生、今台湾のお話がありましたが、日本はですね、日本の比喩でいきますと、日本はドイツの9倍の自然エネルギー資源があるとエイモリン・ロビンス先生がおっしゃってましたけども、それはどうしてかと、ドイツに比べて日本は太陽光ははるかに強い、風も強い、そして、何よりも海がある、そして地熱もある、そういうことをおっしゃって、日本がドイツ並みに努力をすればドイツの81倍の自然エネルギーが、今の81倍の自然エネルギーができると、ざっと100倍ですね。で、私どもが推進しているのは、例えば日本の農地全体に農地と併用型の太陽光発電を設置すると、原発1800基分のですね、設備容量の発電容量のソーラーパネルができるんですね。そういうふうにですね、実はものすごいキャパシティを自然エネルギーは持っております。で、台湾も地理的に非常に日本に近いということでいうと自然エネルギーの宝庫なんですね。ですから、そういったものをですね、考えていくと、もう今の100倍近いですね、自然エネルギー資源があると考えて間違いない。
例えば台湾で風力の、まあ、設置台数あるいは洋上風力の研究、まあ、そういったものをまだまだだと思うんですよね。今ドイツとかデンマークとかスウェーデンとかですね、今すごい勢いで特にお隣の、まあ台湾じゃなくて大陸の中国のですね、大陸の中国の方はものすごい勢いでですね、風力と太陽光の世界一の、まあエネルギー革命大国になってます。習近平はこの点ではすごく立派なことをやっておりますね。でそういうことを考えると台湾もものすごいキャパシティあるんですよ。ところが原発があるから動かしたいっていうグループが、原発がないとエネルギーが足んないっていうキャンペーンを何回も何回もやるんですね。だこれがですね、非常に我々が事実に基づいて議論しなきゃいけない。そして、コストもキロワット2円を切るようなですね、自然エネルギーが今世界でどんどん拡大してるんです。そうしますと台湾や日本はですね、必ず自然エネルギーを使ってですね、できるということをですね、まず確信して、やっていくことが大事かなと思っております。フォローアップ、I understand。先ほどのシンガポールプレスオーディー日本特派のフーです。私先ほど元首相が言ったように政治決断が可能でも安倍首相は可能ではないということは、次の首相である例えばね、小泉首相の息子さんの進次郎首さんは可能でしょうか？それは私はね、進次郎にあれやれこれやれと言ってませんよ。もう政界引退したんですから、実際の政治家にはもう働きかけないと、政党には働きかけないで国民運動を展開していこうと。でしかし進次郎はね、私の講演録とかね、なんか YouTube かな、あれ見てるようですね、聞いてるようですね。あとは自分で判断することだと、ああやれこうやれって言わないから、まあ、自分まだ若造でね、今でも生意気だって言われてるから少し遠慮してんじゃないですかね。まあそれはそれでいいかなと、うん、だからそれはどういう動きをするかっていうのは予測つきませんね。でもまあ私より勉強家だからよく考えているんじゃないでしょうかね。先は分かりません。All right. Thank you. I think this wraps up our event today. Thank you very much for coming and for extending the time. I would like to give you three honorary membership as appreciation from our club for your visit, Mr. Yoshiwara. 1 year membership in our club. And Prime Minister Koizumi. Hi, Alice. Thank you very much. Arigato. Thank you. And Mr. Kawai. Thank you very much. Thank you. Please remain seated till our guests leave this room. Thank you very much. Thanks.